こんにちは。今回はコンテナに自動運転の換気扇を取り付けます。25センチの換気扇を使います。引き紐なしの電気シャッター仕様です。自動運転するための温度コントローラーです。まずは換気扇の枠を作ります。 3×75 のフラットバーです。この鉄枠の内側に木枠が入ります。入り口ドアの反対側に取り付けます。鉄枠をマグネットで仮固定して、コンテナ2000を開けます。浮いているところは定規をこすりつけます。ディスクグラインダーで切断します。鉄板の厚さは 1.6 ミリです。裏側はスパッタシートで養生してあります。鉄枠をはめ込み溶接します。半自動溶接機が使える距離だったので少し隙間がありましたが楽に溶接できました。錆止め塗装をします。水性ペンキは乾燥が早くて便利です。今はシリコンコーティングで塞ぎます。2×4 で作った木枠をはめ込みます。もう少し小さく作ればよかったです。木枠も見えるので塗装します。レザーカバーを取り付けます。屋根の下ですが一応コーキングします。内側はこんな感じです。換気扇自体の取り付けは簡単です。次は電気工事をします。簡易的に VVF で
コンセント配線します。コンテナ内は雪対策で柱と梁があります。照明の取り付けにも便利です。温度コントローラーを取り付けます。電源と換気扇の間に接続します。電気工事士の資格が役に立ちます。晴れの日のコンテナ内は想像以上に暑くなります。自動換気扇の効果に期待です。電源を接続します。温度設定をします。P0 が開始温度、30度に設定します。次に P1 は停止温度、25度に設定します。現在気温は 24.4 度。センサーを手で温めます。30度でオンしました。換気扇が回りました。手を離して温度が下がると25度でオフしました。換気扇は止まりました。これで夏のコンテナ内温度上昇が和らぎます。